皆さん、こんにちは。キャステレ、チベットィスウェイへようこそ。私はチベットテレビのベゾンです。チベットやダライラマ王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ王が書籍の出版を発表。インド仏教の古典における科学と哲学第2巻心。ダライラマ王が仏教徒たちに仏教の論理学を学ぶよう呼びかけ、ダライラマ王が気候変動を無視すると大災害が発生すると警告。ダライラマ王と中央チベット政権がジョー・バイデン米新大統領を祝福。ダライラマ王がビハル州選挙に勝利したニティシュ・クマル氏を祝福。ジュネップフォーラム2020中国の宗教の自由についての政策、世界的な影響、閉幕。習席大臣が欧米へチベット政策と法案を何としても推し進める。スイスが中国との政治談話でチベットにおける人権問題を提起。科学と宗教の交差点でのチベットと仏教国際会議開催。ダライラマ王は今日書籍インド仏教の古典における科学と哲学第2巻心の出版を発表しました。ウィスコンシン大学マティソン校で心の健康研究センターで瞑想の科学において著名な技術であるジョン・ダンシーとマインド・ライフ研究所の理事長トゥプテン・ジンバ氏もオンラインで行われた出版発表会に出席しました。Once we develop the clear sort of awareness or understanding of possibility, the causes of suffering is can remove. ダライラマ王は韓国のソウルで開催された第15回国際仏教会議に当てたメッセージの中で教科書的な教えに固執することよりも仏教の特質や論理により広く焦点を当てるべきだと主張されました。私たちは教えられたすべてに従うだけでなく、仏陀をはじめ偉大を仏教指導者たちや学者が記録し、残してきた論理から自ら研究することを特徴とする伝統の実践者ですと述べられました。ダライラマ王はチャンネル4のインタビューに応じられ、世界の指導者たちが気候変動に対して緊急対策を講じなければ壊滅的な結果を生むことになると喚起されました。また、ダライラマ王はさらに河川からの水源に恵まれたチベットのような国は地球温暖化が抑制されないままならば近い将来過度に乾燥した砂漠の統治になるかもしれないと述べられました。This is serious matter. You see, global warming may reach such level that most of these rivers will dry. Tibet, usually you see, consider roof of the world, and a major river come from Tibet. Now, eventually, Tibet become like Afghanistan. ダライラマ王と中央チベット政権は、ジョー・バイデン氏がアメリカ合衆国の次期大統領に選出されたことを祝福しました。ダライラマ王は祝辞の中で、バイデン氏が議会でチベット人に対して支援したことに対し感謝の意を表明されました。中央チベット政権ロブサン選挙首相と亡命チベット人議会ベマジュネ議長も同じく
アメリカ合衆国ジョー・バイデン大統領とカマラ・ハリス副大統領を祝福しました。お祝いのメッセージの中で、センゲ首相とジュネ議長はバイデン新大統領のリーダーシップの下で、チベットに対する新たな政策と支援への期待を表明しました。ダライラマ王は、ニティシュ・クマ首相のビハル州議会選挙での勝利を祝福するメッセージを送られました。ダライラマ王は、歴史的なナランダの伝統で鮮やかに表現された古代インドの思想への関心の復活を促進するための取り組みに対するニティシュ・クマ首相の支援と励ましに感謝の意を表明されました。ジュネップフォーラム2020が今日終了しました。フォーラムでは5日間にわたって人権の専門家、受講者、学者、活動家、外交官、予合者、国会議員、指導者のグループが集まった5つ間のパネルが開かれ、第3回ジュネップフォーラム2020中国の宗教の自由についての政策、世界的な影響の中心的なテーマについて話し合いました。That the Communist Party of China, which is an atheist, which do not believe in religion at all they have done is destroyed our religion. They have been the judge as far as reincarnation is concerned. 中央チベット宣言ロプサン宣言首相がフォーラムを開会し、チェコ語で書かれた書籍、チベットは中国の一部であったことはなく、中道のアプローチは依然として実行可能な解決策であるの出版を発表しました。中央チベット宣言の情報国際関係局及びチベット事務所ジュネップは中国の統治下の地域で増加している人権侵害に注目を寄せることを目的として2018年にジュネップフォーラムの開催を開始しました。新型コロナウイルス感染症の世界的な拡大により、今年は第3回ジュネップフォーラムがオンラインで開催されました。今年のフォーラムでは、中国共産党の抑圧的な政策が宗教の自由に与える世界的な影響を明らかにすることにより、中国の支配下にある地域で行われている宗教的迫害の理解と分析について審議しました。フォーラムの中でチベット事務所ジュネップはジュネップフォーラムに関するすべての情報を提供するウェブサイトを立ち上げました。ロプサン宣言首相は米国上院でのチベット政策及び支援法案の解決を推進することを目的に1ヶ月の間に2度目の米国訪問に着手しました。今週火曜日に開催された記者会見で宣言首相は次の訪問がチベット問題に対する新たな関心と支持を刺激することを期待していると述べました。宣言首相は政治家たちに対し、次のアメリカ訪問の主要な目的は、この法案を推進することだと主張しました。スイスのクリスティナ・マティン国務長官は、今週月曜日行われた中国の陳剛外務副大臣とのビデオ会議を介した政治的な議論の中で、中国における人権の尊重の欠如、特に中国当局によるチベット人の扱いについて懸念を表明しました。この背景には、北京在住のスイスのベルナルティのレガツオニ大使が2020年9月7日から11日にかけて2017年以来初めてスイスとしてチベットを公式訪問したことが背景にあります。
訪問した関する声明の中で、スイス連邦外務省はスイス大使が他の10の外交使節団と共にラサド4月へを訪問し、現地の自治体と人権状況などの重要な問題に取り組む機会を得たと述べました。外務省はチベットの人権状況に懸念を表明し、国連人権行動弁務官のチベットへの自由なアクセスとチベット人権擁護者の保護は依然としてスイスの重要な要求であることを保証していました。ダライラマ王王のロシアの名誉代表、テロトゥルグルンボチェは11月9日から11日までオンラインで開催された第4回国際会議科学と宗教の交差点のチベット学と仏教に出席しました。会議の出席者はロシアのカルミアキア、ブリャティア、トゥワ、その他の地域、モンゴル、その他近隣小国とチベットの関係やダライラマ王による仏教研究や仏教の保護、宗教と科学及び生族論理との結びつきを発展されるための活動、仏教やチベット文化の保護におけるチベット人コミュニティの役割、仏教と科学についてなどが議論されました。2日間の会議は、ロシア科学アカデミーの東洋研究所とSave Tibet Foundationによって開催されました。今週のニュースはここまでです。次回またお会いましょう。良い週末をお過ごしください。どうもありがとうございました。